とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もやっていきましょう。パワー251に行くまで、何時間かかるのか。今日も1時間半進めたいと思います。あんなとこ、宝箱あるな。この前1時間半やったので、今回も1時間半、合計3時間となりますね。今、パワーが、20です。パワー20。で、ここがこんな感じです。ハイブロックホールをクリアすると、確か最後が出てきたよね。うん。で、紋章を集めたいんだけども、紋章の場所に行くためのスイッチが現れない。多分全部クリアしてから行かなきゃいけないんだろうね。と、あとは、商人だね。商人もあと5人集めないといけません。まあ、とりあえずハイブロックホールからこっち。クリアしてみましょう。お、商人発見。え、なんだっけ、エンチャントスミスだ。おーおーおー、そうかそうか、ハイブロックホールにあいついたんだよね。あ、そうかそうかそうか、エンチャントスミス。いや、それよりも普通の商人が欲しいんだけどね。取りに行くか。あれがないとちょっとパワー上げが難しいもんね。まあまあ、とりあえず一回クリアしてから、するか。エンチャントスミスが、いきなりゲットできたな。はい、来ました。まあまあまあ、楽勝でしょう。で、この後、いやいや、結構きついかもな、これ。ちょっと待って。いきなり結構きついんだよ。結構厳しいね、ここ。でもこれでおしまいでしょう、おそらく。多分終わりじゃない？おーし、オッケー。これでラストステージですね。あ、クリアするときには一番高い、装備にしとったがいいよね。いや、まだ関係ないか。まあいいか。キノコ出た。キノコ出ました。やった。あんならこれでだいぶ楽になるぞ。で、エンチャントスミスが実装。でも、うん、金を持ってないから、エンチャントできませんね。で、ラストステージ出たね。あ、オッケーオッケー。行きましょう。邪悪な村人来ました。まあ、一応この全クリみたいな感じのは、2時間あればいけるっぽいね。うん、そのまま直でここに来れば2時間で行けるっぽいです。でもこの後なんだよね。待て、固まんなよ。よし、 OK。 おお、力の意味やっぱ強いな。火力が全然違うわ。んで、こいつなんだよな。 OK。あ、問題ないね。オッケー。問題なく倒せる。いや、問題なさすぎるか。問題なさすぎるわ。もうちょっと楽しんでいい感じだけども、まあまあいいや。オッケー。あー、オッケー、倒した。オッケー。これでアドベンチャーが解放されましたね。で、あれか、紋章を取りに行っていいのかな。いや、こっち行けないんだよな。あっち側にジャンプするところも、あ、できてるできてるできてる。じゃあ反対側から行けってことか。こっち側から確か、いや、行けないか。あ、いや、いけるわ、いけるわ。こっち側から行って、橋を下ろしてやるんだね。あ、なるほど。で、あ、で、これで、一番奥まで行って、で、紋章を集めることができるようになる？かな？多分、ボスを倒さないと、一回ね。できなかった。あー、なるほど。紋
勝、これで一つ目ですね。クリーパーの森の一つ目。どこにあったっけ？全部で何個あったかすらちょっと定かではないけども、7個か8個ぐらいあった気がするよね。確か。全部にあるんじゃなかったっけ？ステージ全部に。うん。まあまあ、とりあえず一つ目、ゲット。商人いました。発見した。で、これで、村の商人が出てきてくれるのね。オッケー。これでパワーが上げやすくなりましたね。今、湿っぽい洞窟に来てるんだけども、商人がいないね。ここにも、商人がいるっぽいんだけど、発見できない。どこにいるんだ、これ。商人が全然いない。OK。あ、エンチャー入れとこう。うまいことね、マルチショット付きの輝くハーフクロスボウが出ました。これがあると、だいぶ楽だね。むちゃくちゃ楽。このボス部屋に、商人がいるっていうことも考えにくいしね。ここにはいないでしょう。やべ、意外と勝て。あれを倒せるわ。同じね。あのボスはタワーで慣れてるからね。いや、あ、うん、うん、うん、ちょっと待って。あ、ここにいた。同系色で全然分かんなかった。はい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 。で、ギフトラッパーゲットで、で、さらに、ルーン文字がもう一つ、ここでゲットです。はい。まあ、これで、今日の1時間半は、終了ですね。ルーン文字が残りおそらく、5、6個あるのかな？うん。やっぱ、はてなはてなはてな。あそこはね、解放しときたいのよ。なので、ここは絶対に、取っておきたいところ。クリアです。はい、戻ってきました。ギフトラッパーが、出ましたね。あと、カジヤと、と、こう、高級商人か。あと二人？あ、と、ここか。うんうん。この商人か。あと3人かな？商人が。あ、違う違う。あ、古代の商人は勝手に出てくるのか。そうかそうかそうか。ならば、あと商人は2体ですね。あと2人、どこにいるんだい？レッドストーン鉱山とサボテンか。ここ2人ですね。で、エンダーアイが残り2つ。カボチャと、あ、かぼちゃ横に行くとこあった。で、ハイブロックホール。あったっけ？まあまあ、多分どっかにあるんでしょうね。はい。で、今、最大パワーにしますと、こんな感じかな？うん。パワー37ですね。レベル20のパワー37まで、3時間で行くことができました。デフォルトが、多分もう全然いけるので、次はもうアドベンチャー。あ、いや、アドベンチャーもきついな。まあまあ、アドベンチャーの3ぐらいから、ぼちぼちやっていきましょうかね。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。